ございます。今日はアザスゴルフの村田さんに来てもらいました。なんとアザスゴルフさんからもご協賛いただけることになりました。ありがとうございます。で、今日それが仕上がったので持ってきてもらいました。早速じゃじゃん、ピンクとブルーのリンゴルフとアザスのドライバッグが完成しました。なんとこれを4本今回ご協賛いただきました。このバッグ皆さん知ってると思いますが、あのリカちゃんが、そうですね、はい、ずっと使っていただいてて、はい、使ってて、私もこれ見た時衝撃で、何リカちゃんやってるんだろうみたいな、これは何の意味があるんですかって覚えてたんですけど、この間日大ゴルフ部の取材に行ったら、はい、半数以上、もう本当に3人に2人はドライバッグバッグに入れて、そうですね、ありがたいことに学生の利用率はすごく高いので、はい、福祉と日大は本当、はい、特に多いですね。多いですよね。皆さんこれはもう本当にいい練習器具なんで、ぜひ使ってください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。で、さらにですね、私も1本オーダーしちゃいました。今まであのピンクのドライバッグを使ってたんですが、新しくリンゴルフと心ゴルフが入ったバットを阪神カラーで作ってもらいました。女性にもすごく人気のカラーですね。いいですよね、はい、カラーすごく綺麗で、これを振ってヘッドスピードを上げるんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。皆様、恵比寿のレン和食屋レンよりリンゴルフコンペのご協賛をいただきました。ここのね、お食事券当たる方いらっしゃると思いますので、ぜひ食べに来てみてください。皆さん、ここはどこか分かりますか？たくさん NB って書いてあるんですが、バランスの新しい新作ばかり取り揃えた貴重な空間です。はい、ただ協賛するっていうのも面白みがないので、はい、ニューバランスの、はい、まあ、ニューバランスらしいものを提供できればと思って考えたものがカバンたちですね。カバン、ニューバランスってやっぱりカバンとかマーカーとかキャディバッグ含めてキャップも含めてアクセサリーの数は多分このブランド業界多分ナンバーワンだと思うんですよね。ぜひ一人でも多くの方に手に取っていただきたいと思いもあり、なんか使いやすそうなデザインです。すごい使いやすいですよ。みんなに、軽いです、めちゃくちゃ軽いです。中も結構大容量入ります。僕も昨年のモデルは普段の通勤で使ってました。使ってます。さらにもう違う形が、これがね、これはなんと、あ、すごい、リュックになるんですか？リュックにもなるし、ボストンバッグにもなるんですよ。すごい優れてるリュックだ。やばい、これいいです ね。すごいたくさん入りますし、で、色もいろいろあります。赤も黒 も黒も、あとシルバーもね、今ないですけどシルバーもあります。まあ、どれがいくかはちょっと当日わからないですけど、お楽しみにしていただい て、男性女性にもユニセックスで使えるバッグ提供していただくことになりました。ここはバイザーキャップ、すっごいいろんな形の、このバイザーはシューズの柄がたくさん入った、はい、今シーズンの押し出しの柄です。で、こちらがすっごい帽子の数、まだまだいっぱいありますけどこの辺がフラットブリム平つば、ニューバランスこのイメージかなりあります。私強いですよね。最近ね、結構年配の方でもこの平つばかぶってくれる方が多くて、この辺から去年から人気のある立体マーカー、すごくこれは人気あって、で、新しく立体に作ったのがこのキャップの、キャップのこれすごいかわいいキャップ、これはボール入れですか？これがですね、ボール入れなんです。で、ウォレット、こういうウォレットというか、うん、T を刺したり、この中マーカー入れたり、まあ、スコアカードここ入れたり、これはヘッドカバーですか？ヘッドカバーです。平つばのちょっと面白いヘッドカバー、シューズケース、これもメッシュなので、形がまた独特で、なおかつ軽くてメッシュだから蒸れない、蒸れない。ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はダブルイーグル恵比寿店のロサーセンのポップアップショップにやってきました。ダブルイーグル恵比寿店の土田さんです。はい、お願いします。プレスの竹内さんです。よろしくお願いします。これ4月15日までの限定ショップ、はい、はい、もうびっくりした、もう本当店舗みたいな感じで商品もかなり揃えてますね。そうですね、はい、今期のロサーセンのテーマは何なんですか？テーマは
ロサーセンは今期プロセスっていうのをテーマに掲げてて、はい、商品のものづくりの工程っていうのをすごい大切にしてるんですね。例えばこれとかなんですけど、まあ、サーフ&ターフって歌ってるブランドなので、サーフボードをペイントした時にできる床 の, あのペンキの色とかを、あ、跡みたいな感じで、ね、そうなんですよ、粒粒粒粒みたいな、はい、っていうのをここに乗せて柄を表現してみたりとか、なんかストーリーみたいなのをより深く考えて今期はデザインしてます。早速店内いくつか紹介してもらおうと思います、はい、これがパイル生地で、うん、おすすめです。これ今年、はい、また去年とガラッと変わりましたね。そうですね、去年ココロちゃんに来てもらってたのは、あのジャガードの柄が入ってたんですけど、まだボーダーで、まあ、もうちょっとシンプルな感じになってるので、うん、ベタつかなくてすごい重ねてる。ロサーセンはすごいといえばみたいな、着やすかったです。私も来たんですけど、はい、すごいこれは着やすいです。おで色も3色あって、結構今年はボーダーなんですね。パイルはボーダーです。3色展開。女性はじゃあ、女性は一押しじゃないかなと思います。なんかスウェットほど分厚くもないし、なんか涼しさもありながらこう柔らかいから、はい、そこまで薄くもないので形が崩れなくて、結構こうワントーンで合わせるのが今シーズンおすすめで、まあ、インナーに半袖とか真ん中袖とかも着られるし、一押し商品、はい、一押し、一押しです。ソックスも結構私のあれです。お、なんか可愛くないですか。可愛い。なんか靴下ってなんかそういう風に入ってない、入ってもう本当に透明の袋だけじゃないですか。ちょっと嬉しいですよね、はい、嬉しい。そして最後に今このポップアップショップでお買い物してくれた方には、はい、ティーとボールがキャンディーに、キャンディーになってます。もらいます。4月15日までなので皆さん急いで足を運んでください。お願いします。いうふうに終わると思ったんですが、はい、ここから、はいはい、なんと私はおねだりをしに今日もやってきてます。はい、はい、何でしょう。あのお願いします、はい、じゃあ何かパイルシリーズ、パイルシリーズ、いや今回パイルのプロセスが当日協賛に入ると思いますですが、何が来るかは決定はまだしてないので楽しみにしててもらいたいです。バイバーイ。おはようございます。ビズアスの小島さんです。小島です。実は小島さんとはアンナさんのコンビで、そうお久しぶりですね、はい、私あの時に初めて知ったんですよ。ここに今並べてあります飲む日焼け止めとチョコレート、はい、衝撃を受けて飲む日焼け止め飲んでます。あの日以来ね、これ三つ木のね、はい、渡したんですよね。これカプセル状になっているサプリメントなんですけど、うん、サプリメントというか食品ですね。食品、うん、あのお薬みたいな怖いものではなくて、単純に言うと植物性の、ビタミン剤のようなものと思ってください。でこれを飲むことで体が紫外線を受け付けなくなるとかそういうことではなくって、紫外線が体に当たることでメラニンをこうボンって黒くしてしまう、信号を発してしまうとか、だから紫外線って怖いんですよ。メラニン色素が暴発しちゃうとか、 DNA がなんかおかしな動きをしちゃうっていう信号を発さないようにしてくれるエキスが入ってるから、エキス、そう、植物性の PL エキスっていうシダ植物から取れているエキスなんです、はい、でこれをですね、はい、朝、そうです、2粒、うん、あの受付の前で配りますので、ぜひ皆さん、はい、絶対飲んでください。飲んでください。これね、30分前に飲むと、あ、そうなんですね。でも来てすぐ飲めばいいですね。そういうこと、うん、来てすぐ飲めば大体30分以上前だと思うんで、これ大体2時間ぐらい、人によってですけども、2時間ぐらいの効果と、効果っていうのかな、じゃあハーフ分ぐらい、そういうことです。で、午後またランチ取っていただいた時に飲んでいただけば、ちょうど1ラウンド2粒っていうようなイメージです。で、さらに、はい、もうこれびっくりしたんですけど、うん、めっちゃ美味しくて、普通にパクパクラウンド中にいただいて食べてて甘いし、チョコレートだし、なんかパクパク食べれちゃう味なんですよ。なんか胸焼けしないし、はい、砂糖、不塩、そうです。アナウンサーどこから来てるんだっていうぐらい甘いです、うん、でも胸焼けしない。なぜこれをあのゴルフの間のコンペで皆さんにお配りしたかというと、うんうん、これで GH が低い食品なんですね。GH が低いと血糖が急にこう上がらないようにしてくれるから、腹持ちも良くなるし、血糖値がガンと上がって下がる時のだるさ、眠さ、私はゴルフ場 の, あのランチの重さが結構気になっていて、
満足はできるんだけど、その後が辛いよと思ってランチの前に食べていただこうと思って。なるほど。これをランチ前に食べることで、はい、お野菜を先に食べたみたいな効果になるっておっしゃる、なんで皆さんぜひランチ前にこちらをね、ちっちゃい方のやつを、フレーバーも違いますし、中に入っているのがコラーゲンだったり、うん、ビフィズス菌だったり、パンケーキの青汁だったり、バリエーションも取れますので、どれが当たるかは分かんないんですが、ランチ前にぜひ食べてみてください。さらに、はい、まあ、コンペの後結構時間もあるので、うん、ブースを今回リザーさんにも準備していただくことになってて、当日までちょっと分かんないんですけれども、パターマットを引いて入った方、うん、何かしらプレゼントがあると思います。そちらで時間もぜひ潰して表彰式待っててください。ぜひまた協力ください。以上です。よろしくお願いします。ありがとうございました。たくさんの協賛品を紹介してきたんですが、なんと今回3箇所でご協賛していただくものを紹介したいと思います。3箇所、まあ、いろいろあるんですけれども、中でも大きなメーカーさんに今回3箇所を出していただきました。なんと昴生さんからいただくことになりました。ありがとうございます。4つの3箇所をいただきました。で、まず女性の方から紹介していきたいと思います。こちら、じゃん、スポーツビューティーの日焼け止めになります。イエーイ。なんとこの日焼け止め、今あるのはこうミルクタイプですね。こう出すミルクタイプなんですけれども、当日はジェルタイプとかスプレータイプとかいろんなものが混ざっています。なのでどれが当たるかは当日のお楽しみになっています。続きまして、じゃじゃん、リップ&口紅ですね。私もインスタグラムの動画で紹介したんですけれども、まあ、しっとりしていて色もつく、もう冬の乾燥には最適、まあ、これから春先になってくると思うんですが、まだまだ乾燥が気になるので、これもぜひ試してみてください。どの色が当たるかは当日のお楽しみです。最後、女性3つ目になります。じゃん、ドライシャンプーになります。髪の毛が洗わなくても皮脂がしっかり落とせる、そんなドライシャンプーでございます。で、なんとですね、この3つハッシュタグをつけて当日インスタに投稿してもらいます。そのハッシュタグは当日、まあ、紙などにも書いてお渡しするんですけれども、まあ、動画でも少し説明しておきます。まずこちらね、スポーツビューティーの日焼け止め、これはスポービ、ハッシュタグスポービと書いて投稿してください。カタカナスポー、美は漢字の美しいでございます。ビセのリップクリーム、こちらもハッシュタグビセ、カタカナのビセで投稿してください。こちらもハッシュタグドライシャンプーで投稿してください。このハッシュタグ3つつけて投稿してくれた方には選んでですね、セットもののかなり豪華な商品をプレゼントします。なので皆さん、ラウンド時間がある時とか待ち時間ですとか、ぜひ投稿してみてください。男性も3箇所出していただきました。じゃん、皆さん見たことありますか、これポール・スチュアートの日焼け止めでございます。なんと SPF50、 かなり強力で汗、水、皮脂などにも強く紫外線から肌を守ってくれる優れものでございます。男性の方にも日焼け止めぜひ試してもらいたいと思います。こちらは、ハッシュタグポール・スチュアートで男性の方投稿してください。その中から豪華なセットですね、セットものの商品がプレゼントされます。はい、以上、昴生さんから4つの参加賞をいただきました。ありがとうございます。参加賞はですね、先に言っておきますと当日ロッカーに入ってますので、皆さん必ず忘れないでお持ち帰りください。以上になります。